神宮皇后安産子育ての舞でございます。この舞はその昔神宮皇后が身をもったまま戦に向かい、そして無事戦勝して帰りました。安産にて男の子を産んだわけでございます。その男子こそ後の応神天皇と言われております。それでは実際に赤ん坊を抱きましてですね、赤ちゃんの成長を記念しながら舞うわけでございます。それでは舞いたいと思います。神宮皇后安産子育ての舞でございます。